小島よしおは腹筋に1億円の保険をかけている。母親曰く祖先は琉球王のユタだった。学生時代は野球部で中学も高校もキャプテンをしていた。海パン一丁で母校の応援をしたことがある。大学時代広末涼子と同じ学部学科で広末涼子のことを知らないふりをして話しかけたことがある。広末涼子は当時のことを覚えていて知らないふりをしていたこともバレていた。アフロにしていた頃アフロの中で蚊が死んでいた。アフロが電車のドアに挟まり一駅の間身動きが取れなかった。草野球で助っ人外国人と言われた。来年消える芸人ランキングで3年連続1位になった。